カツさんだがねが始まるよ。今回は坂本ケーブルをご紹介していきます。ようこそ。こちらはすごいんです。日本一のケーブルカーなんですよ。すごい。架線がないのにパンタグラフがあります。あれ、こんな楽しみ方もあります。琵琶湖の大パノラマ、大正ロマンを数揃えています。ここはターンアウトと呼ばれる場所です。上りと下りがすれ違う場所なんですね。大自然の山の中をケーブルカーで進みます。350年間山に埋もれ、大正末期に新たに発見された尊いものを見に行きたいと思います。なのに誰も見に行かない。こんな情報を知ったら見に行きたくなります。今はまさに紅葉真っ盛りです。ご覧ください、この素晴らしい景色を。1994年にユネスコ世界遺産にも登録された比叡山延暦寺です。それでは比叡山坂本ケーブル秘密の駅を始めたいと思います。まもなく目的地です。この右側に見えるとこが坂本ケーブルの駅になっています。そのまままっすぐ進むと左手に観光駐車場があります。うわ、すっげえ車止まっとる。無料駐車場になっています。運よく1台スペースがあったために駐車することができました。これから駅の方に向かっていきたいと思います。川のせせらぎの音が聞こえます。駅はここから少し登ったすぐのところにあります。鳥のさえずりも聞こえます。ここからやや傾斜になり登っていきます。道はなだらかですがやや狭いので、通行する車やバスなどには気をつけてください。ようこそ比叡山に。こちらがケーブル坂本駅になります。駅舎は1927年の建物なんです。1997年に国の登録有形文化財に登録されました。約100年前の建物なんてすごいでしょう。こちらが登録有形文化財です。時刻表はこちらになります。30分刻みに発車しています。本数が多いのは計画が立てやすいです。それでは往復のチケットを買い求めたいと思います。途中に2駅あるんです。しかしこちらの2駅は事前に申請しないと止まってもらえません。もし降りたい場合は議員さんにお声をおかけください。それでは乗車時間になりましたので行ってみたいと思います。香港のピークトラムを思い出します。電車には戦国バサラが描かれていました。片倉小十郎ですね。傾斜のケーブルカーは車内も階段状になっています。ご乗車いただきありがとうございます。本日は坂本ケーブルをご利用いただきまして誠にありがとうございます。この坂本ケーブルは日本で一番長く、山上の延暦寺駅まではおよそ2025メートルあり、ご乗車時間は11分でございます。途中車内からは眼下に琵琶湖が広がり、また橋梁からはスリルいっぱいの深い渓谷が望め、天下に富んだ景色をお楽しみいただけます。出発。ご乗車ありがとうございます。この車両は途中駅の蓬莱岡駅および元立山駅に停車をいたします。なおこのケーブル沿線全長は2025メーターございまして、日本一の長さでございます。終着延暦寺駅と坂本駅との高低差は約500メーターの484メーター登ってまいります。運行速度は1秒間に3メーターと13センチとなります。間もなく蓬莱岡駅でございます。この車両次の蓬莱岡駅停車をいたします。お降りのお客様は一番山側の山上の扉のみ開きますのでご準備ください。うわ、本当に降りたのは私たちだけなんですね。車内の皆さんがなぜこんなところで降りるんだろうと不思議な顔をしています。電車は次の駅を目指して進んでいきます。やっぱりまだ全然有名じゃないんですね。降りないなんてもったいないですよ。こちらが蓬莱岡駅です。なだらかな大地にそれはあります。霊窟の石仏、
この駅は開設当時にはありませんでした。しかしここの工事を進める際、たくさんの石仏が発掘されました。それがこちらにまとめられています。坂本ケーブル建設の大正末期まで発見されずに山に埋もれていたんですね。これらの石仏を祀るためにこの駅が建設されたそうです。内部には約250体の石仏が壁沿いにずらりと並んでいます。足を踏み入れると空気がさらに冷えたような感じがしました。350年間もの間山に埋もれていた石仏たちが工事を機に発掘され、こうして集められてこちらに安置されています。道にも石仏が埋もれています。こちらです。織田信長の比叡山焼き討ちの犠牲となった人々の霊を慰めるために地元住民らが刻んで山麓一帯に安置した地蔵とされています。この駅はこの霊窟以外には行けません。道を進んでいくと山の中に入っていってしまいます。よく見ると石仏は一体一体形相が異なっています。死者一人一人を丁寧に弔うためなんでしょうか。織田信長は叡山焼き討ちの際に僧侶だけではなく学僧、上人、児童などを含めことごとく首をはねたと言われています。多くの犠牲者を弔うために村の人々が石をこの山中に祀ったのではないでしょうか。まだまだ山中にはたくさんの石仏が埋もれているかもしれません。昔は河川があったそうですが、現在では河川は撤去されています。その名残りでパンダグラフが残っています。私たちは乗る前に次の電車を止めてくださいと伝えてあります。本来であればこちらのインターホンを押して次の電車をお願いすることになります。このシステムも変わっていて面白いですね。電車が動き出すとケーブルが動き出します。すぐに音でわかります。しばらく待つと次の電車がやってまいります。こちらの電車で上を目指していきたいと思います。歴史的にも教科書に載るほどの叡山焼き討ちの場所、一度訪れてみてはいかがでしょうか。見て聞いて感じて、現地に来ればますます体験が深まる。もっともっといろんな体験がしたいです。勝さんだがねで一緒に旅気分。次はどこ行こうかな。そんな時こそ勝さんだがねをよろしくお願いいたします。勝さんだがねをまた見てね。続く。